はい、せまのバカバール陽介大輔つばさん天地すげえ。ね、はい、じゃあ、今日もね、すき焼きラキラキこのメンバーで頑張っていきたいなって思っております。どうぞよろしくお願いします。今日何やる？何行くな。今日何やる？俺、ケイスケじゃねえから。あれなんでいねえの、みなみくん。みなみさん、今日オーバーサイズメスね、服ね。あと、珍しく帽子かぶっとる。しかも、ハゲてますケイスケ君は。いや、ケイスケ君、代打ですよ。いやということで、ね、大輔さんに今回も来ていただきました。はい、ありがとうございます。メンバーですよ、メンバーですよ。なんか普通にいたからさ、そうなんだよね、入れ替わったのかな、うん、だって一応大輔くんに俺今日の撮影大輔くんのところは4時ぐらいからやる予定なので、うん、好きな時に来てくださいって言ったら OK 昼過ぎに行くわって来た、ね、びっくりしたよ、びっくりしたよ。そう待ち合わせにおるもんちょっと引いたでしょ。えっ、早すぎる。すごくすき焼きをね、愛してくださって、うん、すき焼き大好きだからね。もう今日も泊まっていこうと思って。ありがとうございます。ぜひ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 。で、今日は画面外にソフィーもいてくれてます。はい、はい、はい、いや、安心ね、うん、安心。というわけで、コンテンカリーに、はい、コンテンカリーに、ね、来た、うまさくペッパーランチヤングブサール、イエーイ。日本の YouTuber でとっても大人気、うん、まあめっちゃバズってるって、バズってるってインドネシア語でなんて言うんだろう。ヒッツか、普通にヒッツ、トレンド、ヒッツ、ヒッツ、ディジュパン、ヒッツディジュパン、うん、ちょっとやりたいと思うんでこれ買ってきた。これがヒッツディジュパンこれね、ホットプレート。あ、これがヒッツディジュパン、まあ、の元。あ、元の元の元を作る元ね、スープの元。これね、これまずこれポンで、ペッパーランチ作るんで、うん、ペッパーランチってどんなもんか言わんでいいの。ペッパーランチはちょっともう見てもらうしかないんじゃない、どういうものか。じゃあ見てもらってタウガン、ペッパーランチとあアダディ、うん、インドネシアジュガヤガタウ、うん、いやディジャカルタジュガアダあるんだ、うん、あるある、うん、じゃあ行くよ、どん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 と、お米どん、うわ、そう、シャキッとコーン、シャキッとコーンもいるね。あとなんか高いバター、高いバター、そう、何高いバタ ー, バター、いいバターだね、ちっちゃいのに高いやつ。あとなんか美味しそうな焼肉のタレ、焼肉のタレ、これ美味しそう、はい、ね、ネギ、ネギ、ネギ入ってる。でね、一応今回のこれ新しいのちょっと、それまで買ったの、待って、これなかったのに。いや、なんか2個でこうやってやりたいなって。あ、なるほどね。普通家1個でしょ、うん、1個。だからちょっとお乳のやつ買ってきた。逆に1個もなかったの。1個ある。あ、1個ある。1個じゃやっぱちょっと厳しすぎる。あ、でも同じやつがいいもんね。そう、ね、そう、ヒカキンさんのやつで2個やってたから。これも丸パクリです。はい。今日はペッパーランチを作っていくぞ。おー。よっしゃー。すげー。でもこれちなみにお肉持ってきたけどさ、お肉どんぐらいあるの？これ？うん、総量、うん、1キロ。バッターの。長いな。でもさ、250g 一人。そうそう。って考えたらさ、うん、そんなでもないよね。ユウスケにしてはね、ちょっと控えめで。そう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 、なんかその4倍ぐらい買ってきそうだね。そうそうそう、ちゃんと考えた、今日は。だから1人1キロ計算で買いそうだね。そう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 それは分かる。そうそうそう、一応ね、今日はそういうことじゃないなって思って。そうだね、大食い企画じゃないでしょ、今日。今日大食い、いや、大食い企画なんですよ。大食い企画らしいです。米えぐい量炊くみたいな。いや、米はね、これです。これ全部炊くの。いや、でもね、5.5 合しか炊けないんで、うちね。なるほど。これ2キロやから。そう、だからそんなです。4分の1ぐらい。そうだけど、まあ、5.5 合炊きます。5合にしよう。うん、すげー。ご飯が炊けました。はい、やった。もうじゃあやってみるよ。はい、バル、スプーン、あ、もうだい、おーい、踊ってる。この上にじゃあご飯乗っけちゃう。はい、行っちゃいましょう。いい？はい、レッツゴー。うわー、バカ飯だ。あー、うわー、あー、うわー、いい匂いする。あ、もういい匂い。やばいね。うわー、いい匂いだね。これで、これで、はい、こっから、はい、で、どうするんですか。肉を、はい、この周りに。はい、わかりました。この周りに肉を。じゃあバター、追いバターいるね、これ。追いバターいるよ。あ、でもまだ大丈夫。肉をね、肉を油でいけるってことかな。これは周りに。出たよ、出た出た。あ、この二人めっちゃ相性いいわ。今、俺と翼くんのリアクションみんな分かってもらえたかな。
違うねん、この2人とこっちの2人の反応が。いや、オラオラオラやからねえ、常識通用しないっすオッケーオッケー、レッツゴー。スケついスケついてるやつ、ろくなやついないからね。必ず肉に火が通らないパーティーのやつもう崩れちゃってるし、よしで、うん、皆さん間違えないでくださいね。これは間違ってもすき焼きではございません、はい、うわっ、よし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 、すごい、超絵になる、これだけ、ね、ちょうどよくない。ああ、なんか、買った量完璧やん。ちょっとした気が悪いんだった。ソフィーどうよ、すごいで聞いてるよ、やることないしてる。え、やること応援です。あ、応援ね、頑張れ、スマンガスマンガやっ、頑張れ。じゃあ、もう俺ちょっと特注、はい、いいああ、それは人気マジで。え、こんな豪快に作っちゃって大丈夫、本当に。うわぁ、バワンプティ美味しいねよな、美味しいね。残り少ない時の入れ方だよな、うん、知らない方はここ行く。うわぁ、すげえ匂い。あ、でもいい匂いだわ。うまいから、バーンプティや、これ。せーの。うわー、やべ、まずペッパーランチは見た目、うん、はい、そう、こんなんやった。はい、入れれました、はい、バター、こうです。おお、はい、ここまでいきました。はい、したらここにまず、はい、これを、お、ペッパー、ペッパー、いやオッケー、ペッパー、ここぞのバカに振りかけた後、さらに塩が、はい、豪快に入れます。はい、で、はい、まさかの、ね、もう大好き、味の素、味の素、ね、もうこれ最高。 This is Japanese culture。 いや、This is Japanese culture っていう、 This is Japanese culture。 いや、うん、間違いなくうまそう。味の素の入れる量バグリやん、入れてんな。そして追い胡椒、はい、で、はい、とりあえず、はい、ここまでいったらですね、ここまでいったらですね、それです。はい、どうですか、焼肉のタレ、はい、いきますよ。はい、いいですか、皆さん。はい、いや、うまそうよ。うまそう、すごい美味しそうだよ、これで。はい、ちょ、一旦ちょっと待って無理だこれで、火が、はい、通るまで混ぜながらずっと作ると、はい、あ、いい感じだ、見た目。そうなんですよ、混ぜるよ。はい、これすげえすげえすげえ、これつけてよ、気をつけて。うわぁ、ちょっと押さえてる。うわぁ、すごい、むずい。待って、部屋めちゃめちゃ煙いけど大丈夫？うわぁ、おこげが、うわ、うまそう、おこげがやばい。あー、いい匂い、おこげがやばい。配膳しまーすうわぁ、おぉ、マジでペッパーランチやん。マジでペッパーっすね。うん、利用がやってくる、いいよ。はい、ありがとうございます。とってもいい、なんか美味しそうじゃん、マジで。あのね、バターの風味もちゃんとしてんのよ。いいね。だから、何勝手に取ってんだよ。いや、来た、これ使うね、これ当時送っとくね。はい、どっち見ればいいか分からんようになってる混ぜながら言うてくださいよなんかこういうのをさ、YouTube って思い出に残るじゃん、うん、なんか10年後に見たらなんか、あ、こんなアホなことしてたなって思うからね。いや、本当嬉しいよね、スキラキラテレビ大好きって入ってくれて、うん、入ってねえよ正式加入で。マジっすか、勝手なこと言ってんじゃねえよ。さあ、ついに吉本一人だけじゃなくなったおい、別人、ちげえよ。みなみどこ行った、みなみそうか、ギマナ野郎どこ行ったんだよ、ギマナ野郎、ミスターギマナ、ミスターギマナ、ミスターギマナ、ギマナ、ギマナ、でもさ、量ぴったりだったね。いや、よかったわ、やばい、このサイズもね、ギマナ、手間手間、ルワルビアとか、うん、イニラギトレンディジャパンや、あ、ペッパーランチアンブッサール、あ俺しかインドネシア語ランチャールに話せねえから俺頑張らんとな。ギマナ、うまっ、くしゃずっと言ったんだよ。そう、ソファーここちゃんと間入れといてよ。ずっと言ったんよ、今ルアルビアさ、ルアルビアさ、ギマナ、バグスか、いや、バグスや、バグスや、テツジ君、はい、ケッチャうまいな、ブルンプル、ブルンプルナや、ブルンプルナや、ブルンプルナ、うん、スカチェウェア、スカチェウェア、マウンタップか、マウンタップ、マウンま、んかギマナ怒ってる
あー、怒ってるんだ。じゃあ、なんかがあるんですよね。あの、もうミンタマーアースって言うときは見てよ。ミンタマーアース、ごめんね、タリアク。あ、ミンタマー、ミンタマー、あー、ギャグね。じゃあここまでいったんで、最後仕上げいきます。はい、はい、このネギを最後にね。そう、言ってほしかった。はい、ネギ、これがラストです、いきまーす。テレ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 、あ、出た出た、違う違う、塩塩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 、全部いっちゃうよ。いや、そうだろうな、もはや、うん、豪快にいこう。テレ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 。なんでいねえの、みなみくん。ペッパーランチを作っていくぞ。おーおーわーい、踊ってる。めっちゃ相性いいわ。せーの、うわーい。いや、うまそうよ。うまそう。何かって言ってんだよ。暇な野郎どこ行ったんだよ。暇な野郎。というわけで、完成しました。やばいね。じゃあちょっともう分けてくわ。オッケーです。もうさ、取り分けて普通にもうやってくよ。じゃあ、おい、大輔さんからやっていこう。大輔さん、おい、大輔さん、大輔さんじゃねえわ。なんでみなみ、みなみさん、え、どうしたんすか。どう、いや、一応おかしいです。ずっとやってましたから。やってないわ。やってました、やってました。大輔さん、いつの間に髪生えたんすか。どうしたんすか。っていうか、この T シャツはなんじゃ。 K じゃん。 K 助の K、 K 助の K です。いや、俺ぶっちゃけこの回ね、出る予定じゃなかったのよ。ただ早く来て、で、みなみくんが遅れるって言うから俺代打で出て、美味しいところで変わりやがって。本当ですよ。大輔さん、食べれない。まず、俺食えないの。ありがとうございました、本当に。すいません、お疲れ様でした。はい、オッケー、オッケー。え、次、いや、元気くんに食わしてあげたいな。ね、帰っちゃったよな、元気。帰っちゃったね。送る、送る、このままジップロックで。うん、あー、いいじゃん。フリーズていうか、いや、めっちゃ古風ていうか、古風の振り方ていうか、作れって。あ、普通にこれ作れるんだろうって。はい、こんな感じ。完成しましたということで、はい、皆さん、じゃあ手を合わせて、はい、ご一緒にいただきまーす。食べてください、食べてください。ありがとうございます。いやー、やりましたな。やってねえわ、お前は。お気づきですか。一人一人感想も言いつつ食べてください。スタッフさんも食べてね、はい、え、マジ食っていいの。もちろん食べてください。いただきます。はい、いけそうだな、これ。初、これいただきます。初ペッパー、初ペッパー、うめえよ。うまい、うまい、うん、まっ。うわー、ご飯うまい。にんにくやばいな。うん、やばい。あ、これ進むね。おーいへー、あ、進みます。進むわ。え、あげます、あげます。いや、大丈夫。俺も結構キャパシティがあるのよ。あ、ある、ある。これは美味しい。いける、いけるのよ。これ絶対インドネシア人好きだわ。美味しい。うん、最高。うわー、ソフィーに食べてほしい。ソフィーはね、これハラルの、ね、お肉じゃないからね。そうか、うん、うまい。これ美味しいですね。おいしい、おいしい。ちょっと本当に久々に食べた、こういうの、うん、完成度すごい高いんじゃない。いや、ね、うん、いったね。初めてやった割には、うん、やっぱあの時のニンニクが効いてるよ。確かやっぱり。そうだ、言った方がいいよ、ほんとですよね。言ったでしょ、あの時のニンニクなんかいなかったから。言ったじゃないよ、マジで。あ、俺からさ、翼くんさ、あの、みなみさんツッコミ担当になってもらっていい。そういうのも、しかも、そのツッコむ時だけめっちゃタメ語。うん、翼くんのタメ語変えた時にちょっと。確かに、早く食えよ。うわ、なんか、ありがとう。ありがとう。ありがとう、スパイスかかったか。味付けがね。あ、いいね。いいね、いけるね。いや、いけるね。いけるね。すごいですね。すっごい美味しいですよ、これ。うん。すごい、でも、この量でさ、いくらぐらいだった、費用は。ね、メンバーで、5000円ぐらいかな、でも。あ、でも安いね。うん、5000円ぐらい。うん、で、これ、このクオリティ出るんだね。うん、あ、安いじゃん。1人1000円もいってない。うん、安い、すごい安い。
ッパーランチは自作した方が安いと思うんだ。うん、美味しいね。美味しい、やばい。肉の量すごいしね。肉が、うん、やばい。うんうん、エナークからで、エナーク、ラサニア、グーリー、マンタープみたいな感じ。エニアク、ラサニア、グーリー、マンタープ。ブラジルバーズインドネシア。ブラジルバーズインドネシア。ギマナカのケースケ。ギマナケースケ。おお、バグバグバグマントゥールマントゥール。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 ラサニアギマナラサニア。ラサニアエンナエンナ。バング。グリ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 。グリバンガッツ。グリブサール。俺が言ったことしか言ってねえ。さあ、というわけで、はい、食べ終わりました。すだまかん、イエーイ。エナクカリー。エナクだったね。びっくりしたわ。プラサニヒマナグリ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 バニャクバグです。うだいんだってやばせないでしょ。いや、マンタープ。まあ、初挑戦の、はい、ペッパーランチでしたけど、はい、お値段5000円ぐらいでできましたし、安い、ね、素晴らしかったですね。すごい美味しかったです。さあ、まあちょっとこんな感じで日本で流行ってる YouTuber の人がやってるような食べ物企画とかもやっていきたいなと思いつつ、あとね、次ちょっとやりたいのはソフィーもいるから、ちょっとインドネシア料理作ろうぜっていう。おお、いいね、インドネシア料理、うん、もちろんナシゴレンとかもちろんだけど、もうちょっと本当に現地の人たちが、はいはいはい、だって言ったらさ、日本って言ったら寿司じゃん。でさ、うん、インドネシアってナシゴレンってなんとなく思ってるじゃん、我々、うん、じゃなくて、うん、あ、なんかお祝い事で出るご飯ってないですか。なんかあの三角の、三角のやつ、そうそうそう、タワーのやつ、はい、作るの難しい。あれ難しいんだ。いや、でも多分作れるは作れる。本当？作れるけど、私作ったことないから。作れないの？ああ、ちょっとだから、ルンダンね、うん、ああ、言ってた、あ、言ってたね。あ、ルンダンは大変だよ。ルンダンはね、すごい時間かかる。煮込むんだ。そうなんだりするから。翻訳とかいろいろやってくれてるソフィーです。イエーイ、ありがとう、ソフィー。テリマカシー、テリマカシーバニャック、テリマカシーバニャックだよ、ほんとに、うん、ね、バニャック。ちょっとほら、あのみんなコメント、あ、それらがコメントいつも読んでてすごくありがとうっていうことを伝えてほしいのと、うん、あとその今回その日本の料理やったじゃん、インドネシア料理でこういうのを作ってほしいなっていうコメントたくさん待ってますみたいなのを言ってもらえると、うん、お願いします。あ、teman-teman semua、dari sekali lagi terima kasih banyak, udah banyak komen, terus nge-like video-videonya juga. Yeah. Kita kan hari ini udah bikin makanan Jepang, ya, yeah, pepper lunch. Terus kalian kira-kira pengen kita bikin makanan Indonesia apa nih? Apa? Apa nih? Tulis di komen ya. Tapi jangan yang susah-susah banget, karena kita juga belum pernah bikin. Gampang aja. Ya, yang gampang aja. Iya, iya. Tulis ya di komen. Ya, tulis ya di komen. Iya, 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 iya. まああのこんな感じでね、すき焼きチーム、あ、大輔さんも加入ということで、はい、はい、まだ俺はオッケーとか何とも言ってないよ。追加選手、追加選手、追加選手、何色今日は。なんで T シャツかぶってんの。いや、でもちょうどよかった、ちょうどよかった、素敵的な、うん、まあちょっとそんな感じでこれからもすき焼き楽しい動画たくさん撮っていきますので、はい、応援よろしくお願いします。あ、まず、あと次の動画でお会いしましょうって、あの元気君の言ってるの覚えよう、俺1、2、3、パジパジじゃなくて、なんかさ、あ、ジャングルーパー、ジャングルーパーサブスクライブのものみたいな、なんて言ってて、ジャングルーパーサブスクライブ、ジャングルーパーサブスクライブ、ライクダンシェルや、ダンシェルや、シェルシェア、あ、ダンシェル、うん、シェアね。テマンテマン、ジャンガルパー、サブスクライブ、ライク、シェア、ダン、コメント、サンパジュンパラギー、ダダーダー。人間って練習すれば目つぶっても同じことできるんじゃね。微妙な機微がね、ありますよ。え、待て。私の名前は下界なまらで注ぎます。あ、すげえすげえすげえ、いや、マジか、はい、あ、すげえ、私これからも匠道賀で見てください。たくさんも感じた方がいい。皆さん、いけよ。あ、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 あ